はい、リトルアンカー続きからやっていきたいと思います。はい冷たいね今ね。はーいって、今どれだ。これですね。もう4時間やってんの。その割あまり進んでない感じしますよね。まだ寝てるかな。シフト表を見た感じだともう起きてる可能性もあるかな。でも寝たら起こすの悪いし、いや叩き起こしましょうね。何をやってる。俺の部屋の前でポケットしてるな。ごめんなさいイチャ悪いとでも言うのか。ここは俺の部屋だ。いるのは当然なんですけど、起きてるかどうか分からなく、分かってなくて迷ってたんです。あんたな、人間に分かる言葉を話せ。どっか行かれるんですか。それをあんたにいちいち断る必要があるのか。今俺は自由時間中だ。その義務はない。まあ、確かに自由時間中は何をしてもいいけど感じ悪いな。そういう意味じゃなくて、もしお暇ならちょっとお話を聞きたいなと思っただけなんです。話だって。俺にはそんなものない。あなたになくても私にあるのっていう話をしてるの今。ほら私にはあるんですよ。そんなの関係ないね。あんたは俺が戦える環境と状況を作ってくれさえすればいいんだ。それ以外であんたと関わる気はさらさらない。そういうわけにいきません。どうせくだらない理由だろう。だってやっぱり力不足でも私は館長ですから、やるべきことがあるなら嫌と言われても関わります。案の定くだらない。そうですか。あんたなんて単に話題作りのためのお飾り館長だろ。実力なんてかけらもないくせに。ああ嫌なことを言うわね、あんたは本当に。それは間違ってませんけど。そんな奴に話すことなんかない。それより出撃回数を増やすことでも考えてろ。もうさ、一生出撃させ続けようよ。なんかもう疲れたって言っても出撃させようよね。戦う場がなければ功績を上げるどころじゃないんだ。今のちょっと脳裏をよぎったんだけどさ、彼がこんなに戦いとか功績に対してこう執着しているのには実は意味があってって言われても私許さないからね何そんなものが必要なんですか。はあ、そんな呆れた顔しないでください。呆れるだろう。功績を上げる理由なんて俺の力を認めさせるために決まってる。ヨシアさんの力を認めさせるため。あの、なんで今さらエリシオに乗っている人ならみんなヨシアさんの力をとっくに認めてると思いますよ。ふっ、バカかこの間の連中にだけ認められたところで何の意味もないだろうか。もうバカって言われた。なんか D3 さんのゲームって割とさ、主人公のことバカって言わない？ビタミンにしろさ。ねえ。それに、ただ力を認められるのと、一番優秀だと認められるのでは全く違うんだ。こんなちっぽけな館内で一番になれないようでは、この先もっと上へなんか行けやしない。あんたに分かるわけない。あんたは俺に戦う場さえ提供してくれればいいんだよ。敵を避けるような真似はするな。もっと出撃回数を増やせ。そうでないと意味がない。そうでないと俺の力は認められないんだ。ほらほらほら、この辺ちょっと含みありますよね。絶対なんかあんのよ実は。分かったな。だいたいレイシェンのせいで功績が上げにくいんだ今今し。なんでレイシェンさんのせいになるんですか。っていうか、いまいましいっていう単語久々に聞きました。 SG 部隊の指揮権をあいつが持ってるからだ。それなのにあいつの指示は納得いかなさすぎる。ヨシュアさんのやりたいこととレイシェンさんの指示が全然違うってことですか。あんた知らないのか。あいつはまともな指示を出さないんだ。ん、まったく納得いかない指示ばかりだ。あんなものにいちいち従ってられるか。それより俺自身の判断で動いた方がよほど確実だし効率がいい。でもルシオ君はレイシェンさんの指示通りに動いてるんですよね。ルシオだって。
あいつのことなんて知るか。俺の知ったことじゃない。どうしたんだろう、ルシオ君が迷ったとのに態度が。どういうこと？ルシオのことはルシオに聞けばいいだろう。あいつはいちいちうるさくて鬱陶しいんだ。関わりたくない。でも仲いいですよね。はあ？あんたの目節穴か。違うんですか。当たり前だ。もういい、そこをどけ。大体あんたと話すことなんかないって言っただろう。俺の貴重な時間を無駄に使わせるな。なんなの本当に。ちょっとレイシェンさんのことは気に入らない。ルシオ君に張り合ってるって感じかな。功績を上げることがヨシアさんの一番の目的か。だとするともしかして戦闘時のヨシアさんにとってはルシオ君もレイシェンさんの味方じゃない。仲間は自分の手柄を減らす敵、そして敵は自分の獲物。なんだかそんな感じもする。ロックに行かなきゃレイシェンさんの訓練も終わってるはずだよね。まともじゃない、納得できない指示。ルシオ君が言ってた説明が少ないのことかな。でもレイシェンさんはそんな悪い人じゃないから大丈夫よ。ん？艦長。お邪魔します。訓練が終わった頃だと思って。何をやってるんですか？ SG の調整。ボリスさんやピオレさんにお願いしなくてもいいんですか？そんな大層なことじゃない。俺が自分で使いやすいように細かい部分をいじっているだけだ。素敵よね、自分でやってて偉いよね。今ってものすごく忙しいですか？別に。なら少しだけお話を伺ってもいいですか？調整しながらでも構いません。あ、ありがとうございます。あのヨシアさんのことなんですけど。ヨシア？指示を無視して独断で飛び出すこともあるって聞きました。今はなんとかなってますが、さすがにこれがずっと続くとこの先いろいろとまずいですよね。それで事情がよくわからないのでレイシェンさんにもお話を聞こうと思ったんです。けどあのレイシェンさん。あ、それどうなんでしょうか？問題はない。ヨシアが指示を聞かなくても特に問題はない。イクシオの連中を倒せればそれでいい。もうなんかさ、みんな大丈夫？ちょっともうちょっとコミュニケーション能力ちょっと培っていこう。倒すだけでいいわけないです。まあそれで平気かもしれませんけど。これだな。あれ違う？なぜだ？だって当たり前じゃないですか。なるべくなら皆さんに傷ついてほしくありません。私のわがままですけど無事に戻ってきてほしい。ただ勝つだけじゃダメなんです。だいたいもともとエリシオンは平和維持部隊だったじゃありませんか。少しでも平和に近づくようにそれを目指すべきだと思うんですけど、違いましたか？あまり興味はない。さっきも言ったが、俺はイクシオの連中を倒せればそれでいい。なんかやっぱさ、会話通じないってダメだこの辺の人たち。なんかつら。兵士が戦場で命を危うくするのは当然だ。敵も味方もそれは変わらない。無駄に失うつもりはない。俺にはまだやることがある。ただそのためになら捨てられる。だがあいつらをそれに巻き込むつもりはない。ルシオならヨシアの命を無駄に散らせたりはしないさ。俺にはできない。言葉が通じないからな。ヨシアさんやルシオ君のことがどうでもいいわけじゃないのはなんとなくわかる。ただレイシェンさんの興味は今そのやるべきことにしかおそらく向いてない。それが何なのかだよね。だからそれが何かわからないけど、イクシオに関することだ。多分そう。これでいいか。ありがとうございます。いや、まあ結局よくわからないままなんだけどね。本当に何もわからない。無理。随分とため息が深いですね。こうなってくると彼ってすごい会話が通じるよね。話を聞いてきたものの解決方法発見には程遠くて。まあそうでしょうね。クロイツァーさんにはたまには荒治療もいいって言われました。意味が分かりませんでした。荒療治、荒療治だった。私としては遠慮したいですね。リスクが高すぎる。
何をさせればいいのでも荒領事って。黒井沢さんが何を想定してそう言ったかは分かりませんが、想像できなくもないです。そうなんですか。いいな、私想像もつきません。想像つかない方がありがたいですね。そうですか。なんとなく。ところで話を聞いてみてどうでした。ですから特に解決の役に立ちそうなことは聞けませんでした。そうではなくて。え？艦長が一番気になる問題は誰にありましたか。え、何、問題児はってこと？これいいね。問題児ね。問題児はヨシュアさんよ。あ、待って、なんで、ちょっと待って、いや本当に待ってよ、ちょっと待って、問題児を上げなさいって言ったじゃないのよ。なんで親密度上がっちゃったのよ。一番上げたくない男のレイシェンさん選べばよかった。まあ後悔してもしょうがない。いや行きましょう。指揮官の指示に納得できないからって勝手に行動してしまったら危険ですよね。万が一のことがあった時に誰も吉原さんを助けに行けません。助けなくていいと思うんですけど。こんなこと想像したくありませんけど。でも戦いをしている以上完全に無視もできませんし。妥当ですね。命を粗末にするようなことはしたくありませんし、そこを吉原さんに分かってもらわないとだと思います。難しそうですけど。まあ分かりました。結局気がかりは気がかりでも動きようがないようですね。上から注意したり叱責したところで何の効果もないでしょう。どうかなるならとっくになっているでしょうし、しばらくは注意しつつ様子を見るしかなさそうですね。結局そうなりますか。そうなります。まあリサーチお疲れ様でした。やれやれ、面倒なことしてるなお前ら。いやマジ面倒、助けて。アルバさん、やっぱアルバが一番好きかも。彼らはこの間の命運を握っているに等しいんです。ある程度は連携を取って事態に当たってもらわねば困ります。まあそりゃそうだ。俺もこんなところで沈むわけにはいかないからな。デートの約束でも終わりですか。そりゃもう星の数ほど。まあ、確かに正反対だね。おいおい、ひどいな。こんな人生楽しんでなさそうな堅物と比較しないでくれよ。私も個性を否定する気はありませんが、ここまで節操のない方と同列にはされたくありません。お、気が合うな。そうですね。その割には仲がいいなこの二人。なんか辛いわね、先に食事休憩を取ろうと思います。問題ありませんか。食事いいですよ、食事ぐらいは。あ、タバコ吸いて。ドックは火気厳禁だからな。見つかったらまたおやすさんに殴られるし、別に街に出たいわけじゃねえからさ。ちょっとデッキで休憩してきていい。でもタバコはダメです。私あの禁煙派なので喫煙派の味方はしません。次の出動まで部屋で待機していてもいいか。ダメよ、そんななんか陰キャみたいなことしてたらダメダメ、しません。なんか調子悪いんだよな。睡眠不足なのかな。いやストレスじゃない。なあ艦長、ちょっとだけ昼寝してきていい。あ、いいよいいよ。だって絶対ストレスだよ、あんな二人に挟まれてね。医務室に用事がある、行ってもいいか。全然いいですよ。医務室ダメっていう人いる？いいですよ。ちょいと野暮用でブリーフィングルームを使いたいんだが、いいかな艦長。あ、名前呼びしてくれてる、いいですよ。甘い人と冷たい人の差が激しいよね。私ね、あ、艦長。あ、私服だ。許可はしましたけど、一体このところ何をしているんですか。それはな、ちょうどこの辺りにしか見られない星があってな、レーダーを電波望遠鏡代わりにして映し出したのさ。そんなことが。あ、ボリスやユキノには秘密だ。少し無茶なプログラムかましたから何言われるかわからないしな。
どんな風に見えるんですか？見せてもらえます？まだデータ処理が終わってないから数値の羅列だよ。そうだ、いいものを見せてやるよ。いいものって何ですか？いいから、ちょっと甲板で待っててくれ。え、なんか素敵な予感。アルバさん、こんなところで何をするんだろう。何？お待たせ、こいつだよ。覗いてみな。スチル来た、嬉しい。もう全然スチル来ないからさ、このゲーム。やった、すごいだろ。確かに宇宙に出たら星なんて見放題なんだが、その中からとびっきりのものを見つけたときはなんだか運命みたいなものを感じるんだ。わかりました。こんな綺麗なもの見せてもらったんですから内緒にしてあげます。助かるよ。それにしてもアルバさんにこんな趣味があったんですね。悪くないだろう。俺はロマンチストなんだよ。どうせいつも星の話とかしながら女の人を口説いてるんでしょ。そんなことがなかったとは言わないけどな。だけど今俺の目の前にいるのは館長だろう。それじゃあ夫婦かな。あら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 、館長を口説こうかなと今俺が思ってるってこと。ちょっと全然いいですよ、口説いていただいても。俺はこんな冗談は言わない。館長、俺は可愛いと思ってる。あら、あれ、二人ともこんなところにいたんですか？ちょっとクロエ、空気読みなさい。おっと。いえ、さっきからレーダーの調子がおかしいんですよ。それで館長に報告しようと思ったんですけど。ああ、そうなのか。いや、でももう治ってるんじゃないのか？そうだといいんですけどね。じゃあ帰りますね。でもアルバさん、館長。何？合い引きするときはもっとうまくやらないとダメですよ。うわ。何か勘違いしてるよ。私はたまたまここに居合わせただけで。そうそう、ま、そういうことにしてあげます。あ、もうダメよ、クロエが空気読まなかった。やった、親密だかった。よし、どうしよう。医務室興味あるな。ね、興味あるよね。失礼します。すいません、クロイツァーさん、ちょっと痛み止めをって。あの、助かった。おや、どうしたんですか？痛み止めですか？どれがいいんです？処方薬の方が良ければそちらも出せますが、それだと診察が必要ですね。さあ、服を脱いでそこへ横になってください。遠慮することはありませんよ。原因は分かりきってるの。普通に市販の鎮痛剤でいいんですけど。何やってるんですか？聞かないでくれ。何？なんだ、つまらないですね。ああ、レイシンですか。いえ、別に大したことは。そうですか、でもちょっとレイシンで遊んでいただけですよ。というか、実験でしょうか。おい、何してたの？気になる。いえ、ほら、レイシェンって仏頂面でしょ。あまり表情は変わらないと思いますが。しかも痛くても主張しないんです。そこで感度について少々調べてみようと思いまして。痛みは我慢できても、くすぐったさは果たしてどうでしょうね。ということで、やはり人間一番軽い刺激に弱いのは足の裏ですから、そこで試してみるのが一番でしょう。ほら、こういう風に。やめろ。とまあ、さっきからそれを狙っているんですが、さすがにガードが硬いんですよ。なるほど。館長、この変態なんとかしてくれ。変態とは人聞きの悪い。
単に知的好奇心が旺盛なだけですよ。そうね、私もちょっと知的好奇心があるからちょっとそれ協力したいんだけど他のやつで試せ。君だから面白いんじゃないですか、まあ、それがそう。どうしたものかなこれごめん味方させて天心さんごめんなさい。あ、艦長話せ。おや、艦長さんも手伝ってくれますか。それは心強いことですね。好奇心に負けました。そうなのよ、負けたの、ごめん。ということです。さあ観念なさい。親密度上がったしやっぱ何、結局何、よかったんじゃ。なんだここと、あと3箇所ありますね。ルシオくんいる、寝てるかな。お、その声、艦長いるよ、起きてるよ。よかった、兄とおばさんから、おばさんでいいの、まあいいか、おばさんからお茶とおやつ差し入れなの、入ってもいい。え、ほんと、うわ大歓迎、空いてるよ。じゃあお邪魔します。うわうまそう。悪いな、艦長に運ばせちゃったよ。てか待って、部屋かわいい、なんか私の部屋みたい私の部屋だわこれ。もういいの、年相応とか知らないよねって、やっぱ好きなものに囲まれていたいよねっていう、うん、素晴らしい。ルシオ君いいね、好感度上がった今。私の分もある、もあるから問題なし。それにしても、あ、本当だ、2つずつある。さすがだなおばちゃん。で、何、部屋ちゃんと整頓されてるなって思って。そっか、あ、まあうちの部屋に比べれば綺麗なもんだな。ここにはあんまりいろいろ持ち込んでないからさ、着替えと、あとは、そこのダンベルくらい。部屋にダンベルあるこ、あるところがさすがだと思う。そっか、ちょっと手持ち無沙汰な時にちょうどいいんだぜ。あれ、手持ち無沙汰だったら私何もしないもん。あと腹筋とか腕立て伏せなら特に道具とかいらないしな。運動ってどこでもできていいよな。すがるしおくん、他に趣味ってある？え、いっぱいあるよ。今のマイブームは筋トレだけど、前は水泳だったし、その前はやっぱり体を動かすことがメインなんだね。そうでもないよ、エアガン収集とかもやったしな。あー、でも金銭面と置き場所で挫折したけどな。なるほど、それはちょっとわかるな。プラモとかも作ったよ。まあこれも置き場所でいいか略、かさばるんだよな。わかる、なんか好きなものがあると結局ものがどんどん増えていくよね。うん、わかるな。そうだよね、飾る場所も無限にあるわけじゃないしね。そうなのよね。なもんで、そうなってくと身一つでできる趣味になんとなく偏っていくわけ。あ、でもギターとかもいいよな、ちゃんと弾いてみたいんだよな。よし、そのうちやろう。もしかしてルシオくんってものすごく多趣味？そうかも、気になったらやりたくなっちゃうんだよな。でも飽きるわけじゃないよ。何年周期かで趣味がサイクルしてる感じっていうのかな。それに新しいのも追加。待って、私ルシオくんと全く一緒、ほんとそれ。その多趣味を全部こなしてるところがすごい。だって好きなことじゃん、そりゃできるよ。わかるの、そうだよね。お茶うまい、ありがとな艦長。にしないで、私もご愛想だよね、に預かってるし、お互い様や。そっか、じゃあ気にしない、やっぱおばちゃんのお菓子は天下一品だな、幸せ。そうだね、もしかしてルシオ君ってものすごく天才肌の人だったりするのかな。人間見かけだけじゃ判断できないって本当だよね、覚えておこう。今好きな順番はね、さてここからのルートですが、作戦本部からの指示で一部変更がありますので
改めて説明しておきます。アルバさん、名前出てこなくなっちゃった。名前出てこなくなっちゃった。やばくない？今の今でも名前出てこないんだけど。どうかしましたか？どうかとは？いえ、なんというかこう眉がちょっと寄ってるかなと思いまして。よくわかりましたね。気のせいじゃなかったですか？あなたも妙に残念そうですね、館長。さすがに私だって少しは学習しますよ。日野さんがそんな顔しているということはあまり嬉しくない指示だってことですよね。その通りです。というわけで覚悟して聞いてください。まず現時点がアデン湾です。このままバーブ・アルマンデブ海峡を通過して航海へと入ります。言いにくい。バーブ・アルマンデブ言いにくいね。イエメンからサウジアラビア上空を通過というわけにはいかないんですね。イエメンはともかく、サウジは一応まだ EUG 所属ですが、対 EUG 艦長が良好なわけでもありません。あまり刺激しない方がいいとのことで航海を抜けることになりました。アフリカ大陸により近づくわけですが、領域領域境界ですよね。そこが頭の痛いところです。最終的には航海からスエズ運河を抜けて地中海へ出ます。そんな分かりやすいルートになっちゃったんですか？作戦本部からの指示ですから仕方がありません。さらに実は作戦本部からの命令がまだありまして。まだあります。それに加えてジェッダで民間船と合流、民間船を護衛しつつスエズ運河を抜けようとのことです。なるほど。民間人とはいえ EUG に益をもたらす要人が乗っているそうです。たまたま我々が近くにいたため白羽の矢が。でも一般の方の役に立てるならいいですよ。無事に目的地まで送り届けて差し上げたいですね。そうですね。なお話は変わりますが、第一の難関としてはバーブ・アルマンデブ海峡です。 EUG とイクショーはずっと航海の制空権、制海権を争っていますから、この海峡も確実にマークされています。ソマリアにかなり大規模な駐留部隊も確認されていますので、厳重な警戒が必要です。今までよりですか？おそらく戦闘頻度は今までの比ではありません。なるほどね。 EUG はせめてアラビア半島は死守したいですし、イクショはアラブへと勢力を拡大したい。でも戦闘多いならよかったじゃんね。約1名ね。現状イエメンさえ落とせばサウジはすぐにイクショへと着くでしょう。この機会をみすみす逃すほどイクショの指揮官もお人よしではないでしょうね。正真正銘の最前線ってことですね。その通りです。ですから今まで以上に気を引き締めてください。そしてその上で余裕を忘れないように。余裕？戦闘が立て続けになってくればみんな余裕がなくなってきます。だからです。余裕に構えすぎて油断するようでは話になりませんが、最小限の余裕は持っておくべきです。それでなくても今はパイロット勢に不安要素を抱えています。厄介なことが起きなければいいのですが。あ、それフラグって言うんだよ。知ってた？フラグ、フラグ。なんとかなりますよ、きっと。そう思っておきましょう。最初から不安があってたらどうにもなりません。気楽でいいことで。まあ実際そう思っておくしかなさそうです。レーダーに反応です。所属不明の機体を確認しました。奇数5、識別コードを照合します。はい、ということでね、今回電話じゃなくてちょっと奇襲が来たので、奇襲だよね、わかんない。でも攻撃してきてはないか、なんか来たので一旦この辺で終わろうかなと思います。まあ、何でしょう、やっぱ一番強いのは今のところやっぱもうスチールが出た時点でもうあれですよね。ちょっとセーブします。ピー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 うるさいんでね。はい、なんかトップ戻りたいですね。スチール見たいよね。
そうだよね。スチール見よう。スチール見ようだって。よいしょ。はい。スチール、スチール。リトルアンカー。スチール、スチール。待って、1個取り逃してんのかな、もしかしてねえ、2個目よ、ほら1ないもん。まあいいけどね、まあいいけどね。はい、ということでね、今回素敵なスチールを見えたので、これで終わりたいと思います。バイバイ。